まだまだ時間はあります。左の香川君、いいクロス、いいコーナーキック蹴れますからね。ゴール前に誰がいますか。11番の浜口と、それから5番の亀岡、ファーサイドに7番谷口、10番の樋口、それから9番の本庄も詰めています。5人が詰めた滝川第二。キッカーは15番の香川、左足。中央へヘディングシュートを持っていけるか。かき出したがシュートには持っていきます。